くらいやった。春と見分けの地下の夕方の膨らんだ袖、バスの排気が当たり前のように入り込んでくる港南台の道、ここがどこか、今がいつか、しがみついた知らない家の食卓におけるほうれん草の表、光るラップ、日の気のない部屋に繰り返す災害のテロップ、池のほとりの優しいおじさんとカモと竹やぶがしなり花を散らす海底のような春風を見ていたあの町、凍ったバリア、溶かせとハーモニカの香に、品川駅前、腰掛けて吹く風、黒い人波を塗ってハーモニカ、和音しらじらとハーモニカ、横断歩道を渡っていった。